ヴィンテージシリーズでございます。 G ラボのヴィンテージシリーズというのはですね、ちょっとG ラボガズレレの中ではちょっと異質な存在でございまして、このまずこのマーク見てもらいたいんですけど、 G マークではなくてモジャとガズと書いてあるんですけど、これはですねちょっとコンセプトが、今これと以外のね G ラボウクレレと違っていて、これはですね G ラボ代表の上田氏が持っていたもう何百年前のギブソンというね、アメリカの楽器メーカーが作ったそのすごいいいウクレレがあって、それをですね G ラボの現代のこの、なんて言うんでしょうかね、技術力を持って再現してさらにパワーアップさせたというコンセプトがあるんですよ。まあなんでヴィンテージモデルという名前がついてるんですけど、まあスペックを紹介するとちょっとこれ見てもらうと分かるんですけど、かなりですね通常のソプラノウクレレより小さいんです。このボディの形がちょっと僕手大きくないんですけど、 こんな感じすごくちっちゃいんですよ。こっからここまでの幅もすごく小さいで、しかもこれ薄レレ仕様なんで、ここがまあ斬新なところなんですけれども、はい、薄いでしょ。で、でも今聞いていたら分かったように、コロコロこのちっちゃいところでよく響いているんですね。はい、こういう作りです。これコンサートウクレレのサイズもあるんですけど、コンサートウクレレはまたちょっと一味違う響きで、もっとねトローンとした低音も出てるんですけど、これの場合はちょっとコンサートサイズじゃなくてソプラノサイズなんで、もうよりコロンとした独特の響きを持っています。これはですね、スペックを言うと、このトップ材は、ベトナムメイプルですね。このねメイプル材っていうのもね、これガズモデルと、同じ木材にはなるんですけれども、すごいセレクトされた、まあ、ものなんで、ものすごい要はお寿司のマグロで言うとオートトロ部分の木材を使っております。で、このバインディングというか縁取りも、ここもね木なんですよね。これもメイプルということで、この熟練の職人技が光っておりますと。はい、でこの輪っかのところも、高級な、感が漂っておりますけど、これもアバロンガイを使用してまして、でちょっと見てもらうと、このポジションマークがですねちょっと分かりづらいんですけど、かなりこう特徴的な、ちょっと金の縁取りの中にアバロンガイがあるというね、ちょっと不思議な魅力がここに、であとこの指板の素材がねすごくいいんですよね。であとこっちのサイドポジションマークもちょっと分かりにくいですけど、なんか独特のなんか赤いの点が金のサークルの中にあるみたいな感じで、ちょっと雰囲気がやっぱりね、あのヴィンテージ前というか、こうなんかこう貫禄を漂わせる一本ということになっておりますけど、まあとはいえですね、このソプラノのサイズに関して、言うとかなりですね、このコロン感が強いです。で、ガズレレで紹介しているこのヴィンテージモデルの、コンサートウクレレを以前紹介している動画があるんですね。ちょっとここにリンク貼り付けたり、概要欄にも貼り付けておくんですけど、それとはやっぱりキャラクター同じシリーズなんですけど、かなり違います。もし気になる方はコンサートサイズのね以前弾いている動画をちょっと見てもらうとね、この、差が分かると思うんですけど、ぜひこの独特なヴィンテージ感、渋いですよ、すごく。この色もそうだしね、このなんか佇まいもやっぱりね落ち着きがちょっとあるというかね、そんな感じのタイプのウクレレになっています。 G ラボガズレレのヴィンテージシリーズ、これもソプラノとコンサートサイズのご用意がありますということでございます。はい、公式ホームページ詳細見てみてください。はい、今日はこちらのヴィンテージウクレレのご紹介になりました。